Hello YouTube みたいなね、感じで始めてみたかったんでやってて、なんかすごい恥ずかしいんで、もうなんないと思います。今日はね、この前の動画で、ドアハンドルとね、あとパワーウィンドウを直したっていう動画出して、まだ1週間経って、だからあんまり乗ってないんですけどね。実はね、その直後ぐらいに、その帰りかな、修理が終わった帰りか。帰りにね、ちょっと、これは大変なことになったのだ、みたいなね。もう俺の手に負えないなっていうような現象が起きて、これはちょっと金いくらかかるのかなってね、もう来年の夏のボーナスぐらいのことまで考えたぐらい、ちょっとね、恐怖を感じた現象があったんですよ。まあその現象何かっていうとね、まあ後で動画出すんだけど、まあびっくりしました。びっくりした。まあね、これほら、もうドアハンドルも直ってさ、触り心地も最高で、パワーウィンドウも何の心配もなくさ、上げ下げできてさ、幸せだなって感じだったんだけどさ、皆さんもさ、経験あると思うんだけど、1週間ぐらい駐車場置いといて、で、1週間ぶりに乗ってさ、発進するときにさ、ブレーキパッドがローターにむちゃくちゃやってんのかな、サビで。バコッとか言ってさ、この動画載ってない、ここではなってないんだけど、バコッとか言ってさ、すごいことになっちゃってる。この前さ、タイヤ引きずっちゃってさ、なんか、もう壊れたかなと思ったぐらいの感じだったんですよ。で、たまになんかそういうのがあって、たまになんか音するなーって感じはしたことがあったんだけど、今回ちょっとこれ聞いてよ。すごい音でしょ。もうこれは終わったわと思って、でもローターもさ、やっぱり青空駐車場砂利だしさ、水はけ悪いから錆びちゃうんだよね。でしょうがねえなと思って、もう近くだし、まあこの前お世話になったシグマ自動車さんね。シグマ自動車さん持ってって、もう状況説明して、で、動画撮ってたから、これこんな音するんですって説明してさ、そしたら、これちょっと時間かかるかもしれないね、とか言われて、まあそりゃそうだよな、分解しなきゃ分かんないんだろうな、と思ったから、もう、運を天に任せた。祈ってましたよ。うちの神棚にもう手合わせて祈ってましたよ。そしたらさ、携帯に電話が来たわけ。プルプルとか言って、その日の夕方が、持ってって3、4時間ぐらいやと。そしたらさ、終わりましたとか言って、ブレーキに石が挟まってただけだって言って。石が挟まってたとか言ってさ、それがすれて、ローターと、で、シャカシャカ音がしてたらしい。なんだよ、マジかよ。もう終わったんで、取り来ても構わないですって言って。はい、すみませんね。どうもです。ちょっとで様子見ていただいて。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、すみません。すみません、いやー、でもマジで助かりましたよ。
工賃ね、一応2000円かかったんだけど、でも2000円で済んで本当に良かった。これ悪い工場だったらさ、別に壊れてないけどあそこが壊れた、ここが壊れたとかさ、ここまずいとか言って、なんか余計な修理とかさせられちゃうんじゃないかなとかって思っちゃうんだけど、ここのシグマさんは別に石ころ挟まってただけなんで何でもないですね。2000円でいいんですよ。マジかと思ってさ、よかったと思って、もうあれボーナス吹っ飛んじゃうだろうなとかって、ちょっと呆然自失って感じでさ、せっかく車し上がったんで、だらやさきだったから乗ってよかったですよ。石ころが挟まるなんてことがあるんだね。で、ローターとかパッと大丈夫なんですかって言ったら、ローターは石ころよりも石っていうかね、なんかね、瓦のかけらみたいなやつなんだよ。いや、ローターの方が硬いんで大丈夫です。それと、あとローター錆びちゃってしょうがないんですよ。固着しちゃうんですよ。なんか対策ないですかねって聞いたので、やっぱないみたいね。錆びたらもう走ってブレーキ踏んで錆を落とすしかないみたいね。ローターとかブレーキだから、錆止めとかは油が入ってるらしくてダメみたいで、もう鉄向き、ローターって鉄じゃない。だからもう錆びるのが当然みたいなところもあるみたいだね。ということで、今日はちょっと間抜けな、でも本当にほっとした出来事をお話しました。まあ皆さんも同じような経験もしかしたらあるのかもしれない。なんかね、身近になった事件とかあったら教えてください。今日の動画はここまでです。ありがとうございました。